皆さんこんにちは。どうも生きてます。ゆえママです。いつもご視聴いただきありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録、コメントも本当に励みになっております。今回のテーマは、これからあなた様へ届く緊急のメッセージです。それでは今回の選択肢はこちら。お好きなカードを1枚選んでみてください。今回もたくさんの方へ向けたリーディングとなりますので、ピンとくるメッセージは受け取っていただいて、ピンとこないメッセージはスルーしていただいて大丈夫です。リーディングの最後に T 社での浄化と動画の最後にもカード紹介をしますので、興味のある方は最後までご覧ください。それでは A さんから順番に始めていきましょう。それでは A さんのリーディング始めていこうと思います。よろしくお願いします。これから先の吉報、近未来で見ていくので、だいたい3ヶ月から半年ぐらい。まあ、今年いっぱいぐらいをね、考えていただけたらいいかなと思います。それでは見ていきましょう。これからね、訪れそうなお知らせ、いいお知らせ、吉報としてはね、今コツコツ頑張ってること、継続して続けていることっていうのが実を結んできそうなんですよね。しかもそれが何か人のためになるようなことだったり、思いやりとか人情味を持ってね、取り組んでいること、そういったことが特にね、成果として自分に、いいこと、恩返しとしてね、帰ってきそうだよって来てるんですよ。これまでもしかしたら何かね、我慢してきた部分とかあるかもしれないっていう風に来てるんだけど、だけどね、安定の木のカードが入ってきてて、そしてね、そういった我慢だったり、辛かったこと、辛抱してたことっていうのが終わってくるよってね、そういう風にも出てます。このね、司祭のカードが来てるので、まあ人に尽くすってあったんだけど、まあ例えば、人によってね、全然当てはまらないかもしれないけれど、親御さんの介護とかね、体が不自由な家族の介護とか、それ以外でもね、本当に色々あるとは思うんだけれども、継続して誰かに尽くしていたこととか、人のためにやっていたようなことっていうのが終わってくるし、その結果、いいことがね、訪れてくるよっていう風に、吉報としてね、入ってきております。愛情っていうのは、やっぱり、かけたらかけた分ね、それは自分にも返ってくるんですよ。因果応報ってあるけど、まあそれはなんか悪いイメージのね、言葉として皆さん捉えるけど、悪いことしたらもちろん悪いことで返ってくるけど、いいことをしたら、いいことでもちゃんと返ってくるんですよね。だからこそ、人にね、愛情をかけた分だけ、ちゃんと自分にも返ってくるよっていう風に伝えられています。これまでね、すごくね、しっかり誠実に、秩序も守りながら生きてきたよってね、教えてくれていて。だけど、何かその分、自分のことが中途半端になったり、ね、周りを優先して、自分のことがこう、後回しになって、だからね、我慢してる部分とか辛抱してる部分があるかもしれないってね、出てきていたんだけど、そういうね、自分にかける愛情が、今まで中途半端になっていたかもしれないけど、だけどこれからはね、変わってくるよって来てるんですよ。その自分の、人に尽くせることだったり、継続してね、コツコツ頑張れる。そういうものはね、誰しもね、できることではなくて、才能でもあり、本当にね、努力の結果なんですよ。だからこそ、そういう自分の素晴らしさをね、信じてくださいって来てるんですよね。そしてやっぱりね、近い未来、ね、近未来でいいお知らせ来ますよっていう風に、ね、こちらでも後押しされております。それではね、他のカードさんも見ていきましょう。はい、それではね、続きも見ていきましょう。まずね、こちらのカードさん。伝えてくれてることはね、何か困ってること、悩んでることがあるなら、周りにね、相談してみてっていう風に伝えてくれてます。カードさんはね、優しさとか共感とかね、そういう意味があるんだけど、A さんに
そういった共感とか優しさをね、ちゃんと受けられるんだよっていうのを教えてくれてます。一人でね、抱え込む人もいるのかなっていう感じはするんだけど、だけどこれまでもしかしたら助けをね求めてなかなか助けられなくて、だから一人で抱え込むようになったっていう人もいるかもしれないけど、この時期、これからの時期っていうのはちゃんと助けてくれる人いますよね。本当に運が良かったら A さんが困っていること、悩んでいることをもう即座に理解して共感してくれる人がね現れてくるよって、そういう風にね伝えてくれてます。共感してもらえることによってね、心が軽くなったり、アドバイスをねもらって自分とはね違う視点で物事を見れたりして、悩みに対して解決のヒントとか道がね見えてきたりするから、ぜひね自分だけで悩みをね解決しようとしたり抱え込むんじゃなくて、遠慮せずにね周りに相談してみてください。そしてこちらのカード、これから先 A さんが周りを率いていくんだよって教えてくれてるんですよ。リーダーシップをね発揮できる時が来たよって。リーダーシップ、それが自分は苦手だよとかね感じている人もいるかもしれないんだけど、リーダーシップって例えば才能があるからできるとかね、人脈があるからできるっていうものじゃなくて、リーダーシップを取れる人って結局何が優れているかって言ったら、一歩踏み出す勇気があるかないかなんですよ。たとえ能力があったとしてもなかったとしても、一歩踏み出して自分の思いをね、強い思いを周りに伝えることで周りを引っ張っていく、そういうね役割を担っていくことができるんですよね。さっきもあったんだけど、自分より周りの方にね気を配っていらしたり尽くしていたり、そういう A さんが多かったのかもしれないけど、もうねこれから先は自分を優先していいんだよって伝えてくれてるんですよ。自分のやりたいと思ってることね、好きなことでもいいし、目標でも夢でも何でもいいんだけど、それをね隠すことなくね、どんどんねもう前進していってほしいなって思います。そういう風に積極的に行動することで、やっぱり共感してくれる人っていうのが現れてくるんだよね。そういう風にね共感してくれる人をね、さらにねどんな風にぐいぐいね引っ張っていきますかっていう風にも聞かれているんですよ。人によってね、まあリーダーシップの取り方っていろいろあるかもしれないけど、まあ、頭がいい人は、まあ、知識とかをフル活用して引っ張っていくだろうし、熱意のある人っていうのはやっぱり情熱をね周りに伝えて引っ張っていくだろうし、そして A さんはどんな風に仲間と一緒に行動していきたいですかって、そのリーダーっていうね枠にとらわれすぎずに、自由にね友達だったり仲間っていう大切な存在と歩んでいく道をね考えていってみてほしいなと思います。そしてプライドっていうね、誇りっていうカードも来てるんですよ。まあ、何よりねやっぱり自信を持ってください。自分のプライドを大切にしてください。まあ、高すぎるプライドとかっていうのは邪魔になるってね言うこともあるんだけれども、 A さんっていうのは本当にねこれまでコツコツ頑張ってきた経験とかね、人に尽くせるほどのね心の広さとか愛情とか思いやりっていうものをね持ってるからこそ、人に分け与えられる愛情があるからこそ、自分の決断とかそういったものにはね自信をねこれからも持ってくださいっていう風に伝えられております。本当にねあの素晴らしいものをね持っているので、何かあっても絶対にねその人柄だったら助けてくれる人がいます。自分のもしねこれからやりたいこと、やってみたいことあるなら、諦めずにねどんどん積極的に行動していってみてください。はい、それではラッキーカラーをね出していこうと思います。ブロンズ、体を強化するね、体を強化するとあります。このブロンズ色っていうのは、体をね強化するってあるんだけど、他にも仕事面、
ビジネス面ですごくね効果を表してくれる色なんですよ。まあ、それこそ昇格とかね仕事をする上ですごくね幸運を引き出してくれるそういう色になってるので、まあ、仕事面特にね力を入れてる方はぜひねラッキーカラーとして取り入れてみてください。そして次にラッキーナンバー、そしてね、アドバイスももらっていきましょう。はい、29バランス、この29ラッキーナンバーとしてねぜひ取り入れてみてください。そして揺れることをね恐れないっていう風に来ておりますね。こちらもすごくね深い意味があるんですよ。この解説書をねぜひね見てもらいたいんですよね。はい、どんなことがあっても全く揺れずにいることが本当の強さではありません。それは一見強そうに見えても限界を超えるとポキッと折れてしまうかも。揺れて戻る、それがバランスです。白黒つけない、いい悪いでジャッジしない、ポジティブもあればネガティブもある、それが人間、それが生きるということ。清濁合わせのみ、どちらにも偏らず、すべてを包み込める人が本当にバランスのいい人。今こそバランスを意識して真ん中に戻る時ですね。こう揺れ動くこと、それを恐れないっていうことはやっぱりバランスをとっていくっていうことなんだよね。特に今の A さんにとってはこのバランス、柔軟性がねとても大事だよって教えてくれてるんですよね。これまでねきっと頑張ってきた A さん、いろいろね心にね思うことあると思うんだけど、まあ、もしかしたらこのね、ゾウさんのカード来てたからもう本当にきっちりねされている方なのかもしれないけれど、だけどこれからはねこれまで頑張ってきた分もう少し自分を甘やかしてもいいんじゃないって。そして最初に選んでくれたこちらの選択肢のカード、このカードが伝えてくれてるメッセージとしては、これまで何かね傷ついてきたり悩みをね抱えたりトラウマになってることもねあったかもしれません。だけどその傷はね実はもう癒えてるんだよって教えてくれてます。いやいやそんなことない、まだね傷残ってるよって思う人いるかもしれないけれど、だけどねそれはやっぱり表面上の怯えから来るね。そうやっぱり傷は癒えても思い出ってどうしても残るものだから、思い出して怯えちゃったりすることもあると思うんだけど、でもね心のもっと深い部分、深層心理の部分ではねもう乗り越えているんだよって、乗り越えるだけの成長を A さんは遂げているんだよっていう風に伝えてくれているんですよ。それが乗り越えた証っていうのがねこの光り輝く冠なんですよ。ちゃんとその傷ついたことっていうのは辛かったかもしれないけれど、糧となったりこれから先の将来もね乗り越えていく力に変わっているんだよって伝えてくれてるんですよね。 A さんに届く吉報、これまで一生懸命ね続けてきたこと、頑張ってきたこと、必ずね自分にいいこととして返ってきます。成果がね出てきます。今までたくさん我慢してきたかもしれないけど、それはね無駄じゃなかったんだよってきっと分かる時がね来ると思います。ぜひね楽しみに待っていてほしいなと思います。それでは A さんのリーディング以上になります。それでは最後に T 社で浄化を行いたいと思います。 A さんにいいことが起こりますように。何かピンとくるメッセージなどありましたら、グッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。またねー。はい、それでは B さんのリーディング始めていこうと思います。よろしくお願いします。はい、それじゃあね、見ていきましょう。これから先の近未来、だいたい3ヶ月から半年ぐらい、まあ、今年いっぱいぐらいをね、考えてもらうとねいいかなと思うんだけれども、そこでね届きそうなメッセージとしては、
何かこう人から認められたりね、あるいは褒められるようなそういうことが起こってきそうですよって出てきております。ここでね、この、ペンタクルの6のカードが来ていて、人にね、尽くすこと、まあそれはたとえね帰ってくるものがなかったとしても、見返りを求めずね人に尽くしてみると、それが結果として何か認められたりとかね、褒められたり、結果として現れてくるよっていう風に来ております。まあギブアンドテイクってあるんだけど、まず与えなきゃいけないんですよ。やっぱり自分から愛情を注ぐ、人に尽くすことで、それこそね幸運の道っていうのも開けてくるんだよってね教えてくれてます。そう、その結果ね、人にじゃあ、見返りを求めずやった結果祝福ってあるんだけど、まあ、それ以外でもやっぱりね、ものすごくね広い心とか寛大な心っていうのが大事になってくるよってね、こっちでも伝えてくれてます。まあこのねカップのキングだから、キングだからね、王様だから、周りを見渡すね広い心、大きな心がないと冷静に物事も見れないし、正しい判断もできないよってね、やっぱり伝えてくれてるんですよね。今心に余裕がなくて自分のことで精一杯だよっていう人はね、無理せず少しずつでいいので、何かね人の役に立てるようなこと、本当にね些細なことでもいいので、ドアを開けてあげるでもいいし、道を譲ってあげるでもいいし、簡単にね募金をちょっとしてみるでもいいし、何でもいいので、できることからねやってみてください。見返りはね求めないって言ったんですけれど、その代わり得られるものはねちゃんとあります。それはここの寛大な心ね、愛情にもねつながってくるんだけど、人ってねいいことをすると心がね温かくなるんですよ、なぜかなぜかね。それはやってみないとわからないんだけれども、別に見返りがなくても何か人の役に立てたって思うと、ちょっと自分が成長したなって感じたりね、そういう風に思えてくるんですよね。だけどその気持ちは偽りじゃなくて、実際に、まあ、徳を積むっていう言葉があるぐらいなんだけど、いいことをしていくとやっぱりねポジティブなことですよね。それって人ってネガティブなことをしたり、あとは考えたり言ったりしてしまうと、どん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 そのネガティブがね、自分のものだけじゃなくて周りからも集まってくるんですよ。だけど逆に言えば、ポジティブなことをねしたり言ったり行動していくと、やっぱり同じようなポジティブなものが集まってくるんですよ。だから自然と自分が前向きになれて、周りも同じようにね向上心を持った人、前向きで明るい人が集まってきて、もう本当に心地のいい空間が作れるようになってくるんですよ。だからこそキングなんですよね。キングって周りに信頼してくれる人がたくさんいますよね。そういう状況を作れていくんだよって、まあ、遠回しだけど教えてくれてるんですよね。まあ、人に尽くすっていうと堅苦しいかもしれないけど、自分がね笑顔になれるようなことをやってみてください。だけど忙しすぎるのかな。いろいろねこの道のカードが来てて、暮らしていく中でね、あれやこれやね決めていかなきゃいけない、もう常に人生は選択肢だらけだ、そういうイメージがね入ってきてて、だから自分のことでね精一杯なのかなって、今はねそういう感じが伝わってくるんですよ。だから今はね本当に一生懸命自分のことをやられていて頑張ってるところではあると思うんだけど、その中のやっぱり一環としてね、人に尽くすって言ったけど、結局は自分を笑顔にするようなことをするってわけだから、自分に愛をね与えてるっていうことなんだよね。なんかちょっと難しくなってきて、わかんないっていう人もいるかもしれないけど、人のために何かをするっていうことは結局自分に返ってくる。だけどそこに見返りを求めた場合は、人に尽くすっていうことじゃなくて、
まあ、交換条件みたいな、まあ、損得感情になってきちゃうんだよね。自分はね、損してもいいから困っている人を見たら助けたい、まあ、損したらいいからっていう考えすらね浮かばず、パッてね人を助けられたらそれが一番素晴らしいんだけれども、そういったことがね、 B さんは本来できる人、こちらの宇宙からの祝福を受けた人なんだよって来てるんですよ、 B さんって。そういったねエネルギーっていうものをねもっと活用してほしいともね言われてるんですよ。今はやっぱりそれぞれの生活があって、自分のことでね精一杯になっているのかもしれないけれど、これから先訪れてくる吉報のために、今はね特に見返りを求めずね、何か人にしてあげたり、広い心で周りと接してみたりすると、認めてくれる人とか優しい仲間とか、あとはね、こちら一応ペンタクルなんですよ。ペンタクルって物質的な要素も含んでいるので、まあ、いわゆる金銭的な部分で帰ってくることもあるよって来てるんですよ。まあ、それはね全員に当てはまらないかもしれないけれど、頑張ったらね、頑張った分だけもしかしたら報酬として帰ってくるかもしれません。だからね、ここで言われてるのは今じゃないよとは言われてるんですよ。その頑張りっていうのはすぐに見えるわけじゃない、すぐに帰ってくるわけじゃないね。そう、今じゃないよとは言われてるんだよね。だけどそういう風にちょっと気持ちを切り替えることで、もっと別のね、そういいことが帰ってきますよっていう風にメッセージが届いております。人助けだったり、周りにね積極的に協力してあげたり、サポートしてあげたり、いろんな形で人に尽くすことってできると思うんだけど、そういう風にね行動していくことで、目に見える形でありがとうっていうものがね返ってくるよと伝えられております。それではね、次のカードさんも見ていきましょう。それじゃあね見ていきましょう。まずねこちらのカード、まあ、ちょっと面白いことをねアドバイスとして伝えてくれてるんだけど、何かちょっと面白いことしてみてほしいなと思います。 B さん、 B さんがそうえって思うかもしれないけど、何かね毎日同じことの繰り返しになっていませんかってね言われてるんですよ。まあ、さっきちょっと忙しいのかなっていう風には出てたんだけど、まあ、そういうね同じ流れの繰り返しっていうのかな、まあ、そういうことが続くとやっぱりストレスもどんどん溜まっていくし、だからこそちょっと面白いことをしてみてください。なんていうのかな、自分の、まあ、本能に従って笑ってみる、泣いてみる、まあ、踊ってみるでもいいしね、この絵のように思いついたことを毎日何か一つやってみてほしいっていう風に伝えてくれてるんですよ。面白いメッセージでしょ。でその中でね、その思いついたことっていうのはなんで思いついたか、本当にちょっとクスッと笑えるような、ね、ふざけたことかもしれないけれど、今日やってみようって思ったことが実はね B さんの本音であり本心だったりするかもしれないよってね伝えてくれてるんですよ。泣きたい時があったらね思い切り泣いてもいいし、その涙っていうのは何かを溜め込んでいたね本物のね涙かもしれないし、ちょっとね歌ってみたいなと思ったら癒しをね求めているのかもしれないし、そういう風に何かパッてね、そう計画を立てるのももちろんいいんだけど、パッて思いついたことをやってほしいんですよ。直感とかひらめきを大事にして、何かね一日一善もそうだけど一日ちょっと一面白いことをしてみてください。それがね自分の中の、まあ、心のね表現なのかもしれないので、面白いこのねアドバイスぜひね参考になさってみてください。だけどそれと同時にね、自分と見つめ合う時間もやっぱりね一日で作ってほしいって言われてるんですよ。なんか一日っていうのをやっぱりこう忙しすぎてこう変わり映えしない毎日が
ある B さんだとしたら、ちゃんと1日1日に区切りをつけてほしいっていうことだと思うんですよ。そこで今日あったこととかね、そういうのを思い返してみてほしいっていう風に伝えてくれてます。その中でね、感じることとかあったら、実際にこう日記にしてみたりね、ブログに書いてみたりしてもいいし、そうやってね、自分と見つめ合うことで自分が求めてること、感じてることが分かってくるよって伝えてくれてるんですよね。なのでね、自分自身と見つめ合うこと、それから一日一回面白いことをしてみてほしいと思います。そしてこちらにメッセージってね、来てるんですけれども、これはね、そのままなんですよね。メッセージ、何か誰かにメッセージを送ってみてくださいこっちも何かしてくださいみたいな、そういうアドバイスなんだけど、自分からね、例えば疎遠になっている、お世話になった人とか、あとは遠く離れてる家族とかに手紙でもいいし、 LINE でもいいし、何かね、メッセージを送ってみてほしいと思います。そうやってね、感謝の気持ちとかを伝えることで、これまたやっぱり変化をもたらしてくれるんですよね。だから本当にここの3枚っていうのは、日々の中で変化をね、見つけていきましょう。そういう風にね、すごく伝わってきますよね。本来の B さんのいい部分をもっともっとね、引き出していくために、こういった一日一日の切り替えっていうのをぜひね、やってみてほしいと思います。それではね、次のカード見ていきましょう。それではね、ラッキーカラーをね、出していきましょう。お、これかな。はい、ホワイト。あ、なんかわかる気がしますね。ホワイト、心を明るく照らす。一日一日をこう切り替えるってあったんだけど、やっぱり真っ白にする、一回一回こう一日一日をクリアにしていくっていう、そういうイメージがね、入ってくるんですよ。すごく、B さんにね、すごく白、ホワイト、もう純白っていう感じがすごく似合うなってまず思いますね。やっぱり白って、癒しとかね、浄化の作用があるんですよ。ストレスがこう溜まるっていうのは、自分がね、どんなに努力して頑張ってもね、溜まっていくものなんですよ。ポジティブに、ね、愚痴とか言わないようにしてたとしても、やっぱり周りに誰かしら、そういう風に負のエネルギーをね、撒き散らす人がいると、どうしてもストレスって溜まってしまうものなんだけど、だからこそ、溜まるのはまあしょうがないとして、ストレス発散の方にね、そうよく言うんだけど、私がそうストレス発散の方に意識を向けてほしい、目を向けてほしいと思うんですよね。だからこそ、こう自分の心をね、浄化するためにも、まあさっきあったようなアドバイスをね、ぜひ取り入れてみてほしいなと思います。そしてラッキーカラーとしてね、ぜひこのホワイト取り入れてみてほしいなと思います。それではラッキーナンバーの方もね、出していきましょう。はい、31番、継続。まず31番をね、ラッキーナンバーとしてね、取り入れてみてほしいと思います。そして継続と、続けられることは全て才能であるんですよね。こちらもやっぱり継続は力なりって言うんだけど、その続けるっていうのがね、なかなか難しかったりしますよね。だけどやっぱりね、続けていくことで返ってくるものがある、得られるものがある、経験になったり力になっていくっていう、そういう部分があるんですよね。そしてそうですね、アドバイスとかメッセージをね、伝えていきたいなって思うんだけれども、そうだね、続ける、続けられることを当たり前だなんて思っていませんか？どんな些細なことがあっても続けられること、それ自体が才能です。これからはもっと意識的に続けてみましょう。どうせ続けるのなら、どうやったら楽しく続けられるのか、よりワクワクできるのかを考え工夫してみましょう。あとはね、ラッキーアイテムとかも見てみましょう。四角い形が
ラッキーアイテム、曲線よりも直線のものを、丸よりも角のあるものを意識的にチョイスしてみましょう。デスクやテーブル、ベッドや部屋も四隅が見えるよう片付けて整理整頓しておくと、さらに運気がアップします。ね、よかったら参考になさってみてください。そして最後に、こちらの選択肢で選んでくれたカードさんからのメッセージ、こちらのね、コグマ座は今もしかしたらやっぱりビヒさんは忙しかったりとか悩みがあったりとかで、ちょっと進むべき道を分からなくなってる人もいるかもしれないって、そういう風にね伝えられているんだけど、やりたいことがね分からないとか答えが見つからないとかね、いろんな悩みがあると思うんだけど、これから先っていうのはその行く道っていうのがはっきり見えてきますよって伝えられています。それを教えてくれるのは周りの人かもしれないし、それから自分自身かもしれませんって教えてくれてますよ。なぜかって言ったら、 B さんにはやっぱりね、宇宙からのこの祝福もされてるぐらいちゃんと守られているんですよ。そう、あの導き手がちゃんとついてますよっていうのを表すカードさんなんですよ、このカード。なのでね、ちゃんと迷いがあっても導いてくれる存在がいるからこそ、これから先やりたいことが見えてきたりね、進む道が分かってきたり、明確なね目標が見えてくるんじゃないかなと思います。まあそれもね、一つの吉報かもしれませんよね。やりたいことが見つかったとか、そういう可能性もあるし、やっぱり最初の周りから認められるっていう部分が一番強いメッセージなのかなとは思うんだけど、今ね不安な B さんがいたとしても、ちゃんと見守ってくれるそういう存在がいるので、安心してね、自信を持って進んでみてくださいね。はい、それでは B さんのリーディング以上になります。最後にティーン社の鐘で浄化をしていきましょう。 B さんにいいことが起こりますように。何かピンとくるメッセージなどありましたら、グッドボタン、チャンネル登録で応援よろしくお願いします。ありがとうございました。またねー。はい、それでは C さんのリーディングを始めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、それではね、見ていきましょう。これから C さんに訪れてくるメッセージ、吉報っていうね、ところなんですけれども、大体ね、近未来、3ヶ月とか半年、まあ、今年いっぱいをね、考えてもらえればいいかなって思うんですけれども、まずはね、いいお知らせとしては、認められるっていう部分が強いです。しかも、こう、社会的地位っていうのかな、仕事だったり、あとは、恋愛で、まだね、結婚されてない人とかだったら、その誠実な愛が実るよっていう風に来てるので、まあ、こっちにもね、そう、愛のカードと恋人のカードって来てるんだけど、まあ、恋愛面でいいお知らせが来る可能性もすごく高いかなと思います。誠実な愛をね、貫けば、結婚願望のある人はゴールインするだろうし、このね、二つのカードは恋愛に限らずね、仕事面で言ったら、まあ社会的地位ってあったから、仕事で頑張って努力されてる方は、昇格とかね、何かを任されたりとか。そして、このハートっていうのは、情熱とか熱意っていうのを表すし、こっちの恋人のカードはパートナーを表すんですよ。つまり仕事上でのとても頼れる相棒のような人が見つかるよってね、教えてくれてます。すごくね、職場環境、まあ、仕事で見てくれてる方は恵まれるんじゃないかなと思います。今ね、頑張っていることに対しての、ちゃんとした形としての成果が現れてくるよっていうのが強く出ているので、近未来をね、楽しみに待っていてほしいなと思います。
そしてさらに下のカードのアドバイスを見ていくと、まあ、このね努力の結果とかは現れてくるってあるんだけど、それを確かなものにしていくにはいろんなことをね整理整頓していくといいよって来てるんですよ。まあ、断捨離っていう意味もあって、これから先必要になるもの、いらないものっていうものをね分けていく、不要なものは潔くね、まあ、捨てていくって言えばいいのかな、処分していく、まあ、そういうね整理整頓をしていくのもとても良いと出ております。あとはプレゼント交換ってあるんだけど、まあ、何かって言ったら思いをね交換しましょうって来てるんですよ。信頼関係をちゃんと築いていくことで、それがやっぱり形として現れてくるっていう風に出ております。そして、まあ、こっちと似てる部分でもあるんですけど、時には妥協も必要だよってきてて、譲り合いとか、あとは意見がもしぶつかった時は妥協案を見つけるとか、まあ、バランスをとっていくっていうのがすごく重要ですっていう風に伝えられております。まあ、こういうねいろんなアドバイスが来てるんですけれども、こちらのカードではやはりね近い未来いいことが起こってきますよ、変化が起こってきますよっていうカードが来ております。今頑張って取り組んでいらっしゃることが成果として現れてくると思うので、ぜひその吉報をね受け取ってみてください。それではね次のカードいってみましょう。はい、それでは次のカード、まずこちらのカードが伝えてくれてるのは、自分のやりたいこと、まあ、仕事でも恋愛でも人間関係でもいろんな面で当てはまるとは思うんだけれども、そういった自分の意思っていうものを貫いてくださいっていう風に言われてます。そしてその自分の情熱を持っていること、それにたとえね全ての人が指示をするわけではないんだけれども、もちろんついてきてくれる人もいれば去っていく人もいる、だけどついてきてくれる人の多さで自分の価値が決まるわけじゃないんだよって教えてくれてるんですよ。人の多さじゃなくて大事なのは自分の情熱とかそういうものを信じて共感してついてきてくれる人たちを大切にすることっていう風に教えてくれてます。だからこそやりたいことを貫いてねって教えてくれてるんですよね。仕事が一番わかりやすいのかなって思うんだけど、まあ、いろんな方向性があったとして、いろんな派閥があったりね、そこでサポートしてくれる仲間がいたり去っていく人もいたり、だけどやっぱり共感してくれる人とかチームワークで成し遂げられることっていうのがあるからこそ、自分が途中で折れてしまったら周りの人の誠実な思いもね傷つけてしまうし、だからこそやっぱり自分の意思を貫くこと、それで実ることもあれば実らないこともあるかもしれないけど、これから先っていうのはやっぱり最初にも出てきていたんだけれども、努力が実るよって来てるので、信じて進んでみてほしいと思います。そしてこちらのイムラマっていうカードには、 C さんのこの心の魂のね目的地はどこですかっていう風に聞かれているんですよね。ちょっと難しいかもしれないから簡単に言えば、人生のこう歩む先だよね、将来こうなっていたいとか、そういう目標はねどこにありますかって聞かれているんだけど、その目標をねしっかりと持つことで、より一層自分の望みとか夢っていうのが叶ってくるよって教えられています。旅ってあったんだけど、実際に旅をしてみるのもすごくいいよってね教えてくれてて、各地を旅行してみるのもいいと思うし、それがねいろんな刺激をもらえることにつながってくると思うし、旅とか、まあ、結構ね時間もお金も必要だからなかなかできないっていう人は、あの旅の動画とかでもいいんだって。だからそういう風にいろんな場所をね見ていくことで、何かこう惹かれるような場所があったら調べてみたり、そこが自分にとっての
魂の目的地、人生の中でね、関わりのある場所になるかもしれません。ここでは場所とか旅先っていう、そういうイメージなんだけど、まあ、こっちでも結びつきっていうカードさんが来てて、何かしらのやっぱり結びつきをこれから見つけていくといいよってね、来てるんですよね。結びつきって要はね、ご縁ですよね。いい縁に巡り会えるように、いろんなところを見てみる、情報を集めてみる、きっとそれがね、これから先の人生において自分の好奇心とか探求心をかきたてられることにね、つながっていくと思うので、ぜひね、実際に旅行を好きな人はしてみるといいと思うし、あとは旅行の動画とかいろんな情報をね、取り入れてみてください。それではね、次のカードさんも見ていきましょう。それではラッキーカラーをね、出していきましょう。はい、出ました、レインボーですね。これはね、特別なカードなんですよ、カラーカードの中で。まずレインボーって、まあラッキーカラーを出したんだけど、いろんな色がありますよね。だからそれこそ、まあ直接的に、まあこういうレインボーのもの、レインボー色を取り入れてもいいし、このカードは、まあ、自分が好きな色、自分が好きな色をラッキーカラーとして用いてみても、ね、いいと思います。虹色っていうのは、まあ、いろんな色がね、あるものだからこそ、いろんな色が持つエネルギーももらえるんですよね。まあ、赤だったらエネルギッシュとか、青だったら冷静さとか、紫だったらね、精神を落ち着かせるとか、黄色だったら活性化とかね、いろんなエネルギーをもらえる色なので、生活の中にこういったね、レインボーとか、あるいは本当に自分の好きな色を取り入れてみてほしいなと思います。そしてラッキーナンバーも出していきましょう。11、ひらめき、マスターナンバーが来ましたね。直感こそあなたの才能ね。まずね、この11番をラッキーナンバーとして取り入れてみてください。これね、数秘術のカードなんですけれども、ゾロ目のこの11っていうのはマスターナンバーと呼ばれててね、特別なものなんですよ。そのマスターナンバーのメッセージもらっていきましょう。今あなたに降りてきている直感やひらめき、なんとなく感じているフィーリングはちゃんと合っています。あなたには生まれつき宇宙からのメッセージを受け取るための受信機が備わっており、常に大切なメッセージが降り注いでいるのです。今まではエゴの声が騒がしくて、それが聞き取れなかっただけのことでも、もう大丈夫、自信を持って、あなたの直感は常に正しく、その直感通りに動いていけば、人生はさらに楽しく素晴らしいものになるのですから。そんな風にメッセージが届いてます。ね。宇宙からのね、メッセージが届いてるってあったんですけれども、このレインボーの色も、自然界のスピリットとつながるってあるんですよ。だからやっぱり、こっちの数字の方も色に関しても、 C さんっていうのはそういうスピリチュアルな力っていうのが優れているんじゃないかなって出てますね。直感力とかひらめき、そういうものをね、これからも大切にしてほしいと思います。何かね、悩むことがあっても、そういった直感ひらめき、そういうとこで選んでいけば間違いはないって来てるので、それから、そう、こちらの最初に選んでくれた選択肢のカードなんですけど、こちら実は C さんが進んでいる道は正しいですよって教えてくれてるカードさんなんですよ。最初はこのカードさん単品で見てたから、守護霊様の力とかが強いのかなって思ったんだけど、こっちでね、高次元なエネルギーが強く入ってきてるので、 C さん自体の力だよね、これは。 C さん自体が
何かあってもこう正しい道を選んでいく、そういう力があるよってね、教えてくれてるんですよね。それがやっぱり直感とかひらめきが優れているから、人よりも。だから悩んでも正しい方を選べる。それはね、持って生まれた才能なので、これからも自分の決断とかにね、自信を持って進んでいってほしいなと思います。はい、 C さんのリーディング以上なんですけれども、これからね届くいいお知らせ、吉報としてはね、仕事面とか恋愛面での吉報が届きそうだなっていう、そういうメッセージがね入ってきてたので、これから先楽しみにね待っていてください。それではね、最後にティン社の鐘で浄化をしていきたいと思います。 C さんにいいことが起こりますように。何かピンとくるメッセージなどありましたら、グッドボタン、チャンネル登録で応援よろしくお願いします。ありがとうございました。またね。はい、皆さんリーディングお疲れ様でした。ここからはカード紹介になります。今回のカードはウィズダムオブザオラクル、オラクルカードになります。コレット・バロン・リードさんという方が手掛けているオラクルカードさんなんですけれども、このコレット・バロン・リードさんっていうのは本当にたくさんのオラクルカードを出されている方で、その中でも私がすごくね欲しいなと思って手に入れたのがこちらになります。このウィズダム・ザ・オラクルっていうのはアドバイス性とかメッセージ性がすごく強くて、あとは絵柄としても分かりやすい、そういう部分がね私は伝わってきました。そしてこちらのオラクルカードは新装版もあるんですけど、私が持ってるのは旧古い方のものになります。そして普通のよりミニバージョンになります。大きいのもあったんだけど、私はちょっと手が小さくて大きいのだとシャッフルしづらいかなっていうのがあったので、この小さい方ね、ミニバージョンの方を購入いたしました。はい、ですので、そうですね、新装版だと、例えばこのカードとかイラストが違ったりね、あとは解説書の方もすごくね分かりやすくなったそうです。両方持ってる方もしかしたらいらっしゃるかもしれないし、まあ、私が使ってるのは旧の方で、新装版を持ってる方がいたらちょっと比べてみるのも楽しいかなと思います。こちらのオラクルカードは通販でも売ってるカードさんとなりますので、気軽にねチェックしてみてください。このカードの特徴としては、絵柄の中にちょっとよく見ると人の顔がねうっすらと入り込んでいるんですよ。こう肩のところとか見えますでしょうかね。ここにもあるんだよね。そう、それがすごくね印象的なんですよね。そう、これもね新装版ではここの文字だね、文字の部分が確か変わってたと思います。なのでね、旧バージョンもしかしたらもう売ってないかもしれないけど、新装版まだまだね大好評で発売中なので、しかもね本当に使いやすいなって思ったんですよ。買ってみて、占いの中で必要なアドバイスだったりメッセージっていうものを出すときに、こちらのカードさんすごくね的確というか欲しい言葉をくれるカードさんだなって思ったんですよ。相性が私にとってはすごく良かったなって感じているので、おすすめのカードさんでもあります。ありとあらゆるねジャンルで使えるカードさんかなって思うので、どんなオラクルカードを買おうかなってこう悩んでる方いたら、ぜひね参考になさってみてください。それでは今回のカード紹介はこちらのウィズダムオブザオラクルでした。今回もありがとうございます。次回のカード紹介も楽しみに待っていてください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。
私ゆえももはココナラというサイトで個人鑑定もしておりますので、興味のある方は概要欄をご覧ください。それではまた次回、バイバーイ。